おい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 、熱すぎるだろうがい。10周年特番1分でまとめたから絶対見ろ。まずアニバの組み合わせ、2段アーチ広角2人おるくね。激アツやんけ。しかも2段無料10連あるし、ビンゴミッションの代わりにルーキーセレクトミッション、これ既存プレイヤーもいけるからみんな自チーム S ランク契約書もらえるぞ。あと毎年恒例の固有モーション追加、個人的には一番小畑が嬉しいわ。ほんで確定ホームラン演出追加でサトテルのやつ見たけどマジであれかっこいい、えぐい。あとこのガチャ演出楽しみなんやけど、他にはリアタイのこの球数表示、これめっちゃリアタイ勢助かるくない？あとパースピポイントクラブの連携のやつ、これもうすでに連携しててももらえるやん、一覧契約書えぐ。あとシンダルさんの球種えぐない？2スプに高速スライダーカットの投げ分け、さらにワンシームも横ワンシームで、特能はキレ伸び奪三振賞、ガチで欲しい。もうこれ累計でぶち抜くしかないな。無料配布えぐない？